犬の左右の鼻の穴はまるで人間の脳のように分業制で働いています。右の鼻の穴は新しい匂い専門、左の鼻の穴は慣れ親しんだ匂い専門なんです。犬の脳は人間と同じように左右で情報処理が異なります。右脳は新規性を、左脳は慣れ親しんだものを処理するため、鼻の穴もそれに対応して役割分担しているのです。散歩中、愛犬が電柱の匂いを嗅ぐとき、右の鼻でこれは初めての匂いだと判断し、左の鼻でこの子は知ってる犬だと識別しています。まさに天然の高性能センサーです。だから片方の鼻が詰まっただけでも愛犬には大問題。皆さんの愛犬はどちらの鼻をよく使ってますか？観察してみて